世紀の始まり、ブッダが選んだ人々の永遠の救済の地という伝説の地、セイロン島の南部では、月の輝きを持つ石が地底から産出されているといいます。ある満月の夜、月の光線が魅惑的な色をした不思議な力をもたらす宝石に変わったと言い伝えられています。この地方では8月になるとペラヘラと呼ばれる大きな雨乞いの祭りが行われます。雨水は生活の糧であり、満月の日には月明かりに照らされた宝石が雨をもたらすと考えられています。またその時ミンティアゴダ鉱山のムーンストーンが再生されるとも伝われています。フランスは一世宮廷のある医者が、その玉虫色に輝く不思議なムーンストーンを所有していました。このクリービングという工程は、この線細工を直接に当てなければなりません。宝石細工商は、その石の良さを引き出すためのカットを要求されます。ほら、この玉虫色のきらめきがわかりますか？少し青みを帯びているのがいいのです。ムーンストーンのような玉虫色に輝く宝石は、光によってさまざまな輝きを放つのです。カボーションとは、表面が滑らかな丸い形をしており、七色の輝きを最大限に引き出すものです。これがいわゆる下取りと言われるものです。カボーションは表面が滑らかな丸い形をしており、七色の輝きを最大限に引き出すものです。カボーションには光の筋を引き出す効果があります。スリランカでは何世紀も前から旅行者や商人たちによって原石が持ち込まれていたそうです。すでに13世紀にマルコ・ポーロがカーンの大使として宝石の取引を行っていました。インドに近いインド洋に浮かぶこの島は、多数派である仏教徒のシンラハ人が4分の3を占めており、ヒンズー教徒である少数派のタミル人と対立が続いています。人口の 7% にあたる1800万人がイスラム教徒で、商業や鉱山の所有地において重要な役割を果たしています。5世紀にはカッサパ王が親殺しの罪から逃れるため、シーギリアロックの頂に要塞を建設させました。彼は宝石をまとった女性たちが舞う舞う豪華な祭りに夢中になりました。彼は18年間君臨していましたが、彼の失脚を図ったイボ兄弟との戦いに負けると分かった時、自らの命を絶ったのです。古代都市ポロナルバは最近ではムーンストーンへの童貞への一区間になっています。これは何の石ですか？ムーンストーンです。ムーンストーン、はい、本物ですか？本物です。ライターで見てください。燃えませんから。本当だ、燃えないね。高い融点を持つこれらの合成物質の偽物を確かめるために、このようなライターでのテストなど何の意味も持たないのです。いくら？400。これらのムーンストーンは旅行客を騙すために作られた偽物です。ラトゥナープラは宝石商取引の街として無視できません。この国の中で最も豊かな地方に位置しており、
その町の名はシンハラ語で宝石の町を意味します。活気のある市場でこの地方の物産の一つである宝石の販売が行われています。イスラム教徒の男性である商人たちが所有している貴重なコレクションはムーンストーンだけではなくサファイア、ルビー、ジルコン、ガーネットも含まれます。鉱山を見せてあげますよ。見に行きますか？スニルはここで20年来商人をしています。最も儲かる商売は直接コードコで行われ、時々手数料をもらって他の卸売商人の石を転売していますが、それはあまり儲かりません。収集家がひっきりなしに行ったり来たりしており、ここで客は試されるのです。このムーンストーンはイミテーションです。確かに青い輝きを得るために透明の水晶が一つムーンストーンの破片の上にくっつけられています。宝石細工商は丁寧にヘリの上に2つの石を接合して、それを花帽章の形にカットしていきます。その形は接合部分のほとんど目立たなくするためです。何カラットですか？だいたい 9.3 カラットほどです。ムーンストーンはありますか？一つあります。実に大きなものです。この辺りでムーンストーンが見つかるんですか？見つかるとすればラトナプーラの方ですか？いやいや、そんなたくさんは見つかりませんよ。イエローサファイアもありますか？はい。石の多くがラトナプーラで熱処理されるんですか？そうです。最初交渉の時、商人たちは客の監視眼を見るために偽物の石を進めてくることがよくあります。こうやってどんなものでも売りつけることができるのです。この市場でムーンストーンが出回るのは稀なことです。最上の宝石はすでに消滅し、それらが鉱山から出るとすぐ買われ、地方の一番腕のいい宝石細工商のところに送られます。スニルはカタンガという村に彼の付き合いがあります。トゥクトゥクから2時間ほど行ったピックアダムの地脈付近のラトナプラの水田の真ん中にある最初の鉱山にようやく到着しました。開拓は手仕事で、常に石が見つかるわけではありません。雨によってしばしば探索は中止されます。何百年も前、大雨によって沖積土が押し流され、川底深くに重量のある宝石が沈殿したのです。後に川は方向を変えましたが、沖積層はそのまま残ったのです。鉱夫たちはこの古くて豊かな層に届くよう何十メートルもの深さの井戸を掘るのです。この土はイラムと呼ばれています。土はザルの中で見つけられ、そこから宝石を採掘するために洗浄されるまで鉱山の近くで保管されます。スニルは周囲の鉱山でのイラムの先行の日をよく知っています。この作業は毎日同様行われます。所有者の監視下の中、イラムは竹でできた大きな貯水池の中で洗浄されます。これによって大粒の石と不要鉱物に分離されます。この作業の繰り返しによって振り落とされた石はその中に宝石となる原石が混じっている可能性があるため、注意深く監視されるのです。最後にザルの底に宝石となる石が含まれた最も重いグリッドだけが残るのです。この作業は午前中土の量によって午後の間続けられることもあります。乾燥機のストックは洗浄する雨水を待つため最も量が増えるのです。
重な混合物を含んだザルは積み上げられ、選別する鉱山所有者のもとへ運ばれます。この作業は巧みな技と目利きが必要とされます。石は一つ一つ採集され、鉱山所有者によって監視されます。彼は最も良い石を売るために、取っておき、そうでないものを甲府たちに渡します。ここで作業員は雇われていますが、石が見つかった時だけお金が払われます。今日、収穫はそれほど悪くありません。それほど澄んだ青色ではありませんが、美しい色をした数カラットあるサファイアやローズストーンが数ヶ月間、炭鉱運営資金を賄っています。みんな何事も運任せにすることはありません。昔の沖積土層を掘った後、川底の探索が続けられています。男たちは大きな釜で川の水底を削ります。一人の潜水夫が最近累積物の採取を妨げる巨大な岩陰から出てきます。ウェイガンガ川からは興味深い川です。というのは、その川の蛇行が最近できた多数の沖積土をせき止め、そこにスリランカの中央の山脈から来るたくさんの宝石が見つかるからです。とりわけ、ブッダ自ら足跡を残しながら土を踏んだと言われるピック・アダムのものが有名です。食事をするところもなく、おまけに皿もないので、ここは周辺の木や葉や川の魚が重宝されます。シャワーもありませんが、仏教徒たちの男はその教えであるように一日に何度も体を洗います。岩があまりにも硬い時や、労働者たちは水中ダイナマイトを使用し、それを粉々にします。そして沖積土が掘り出されると、すぐに果てしない洗浄が始まります。この律動的な作業と大粒の石の発見は期待とで、甲府たちは昼や蚊の存在も忘れてしまいます。この川は熱帯林で囲まれており、そこには蛇が出没し、特に有名なのはラジャナジャと呼ばれる蛇です。それに噛まれると数時間で死亡してしまいます。それが唯一この地方で大きな死因となっています。これらの開拓は、政府から交付される宝石の探索が許可できず、とりわけこの川においては1991年100メートルの区画が200万ルピーで競り落とされました。そのため地主たちは生産物に大変気を使っており、一つの高価な石によって費用や許可が得られますが、容易に騙されるのも事実なのです。砂利を選別する甲府たちは最も経験豊かな人たちです。何の道具もなしで、しばしば間違いなく様々な石の中から宝石を選別することもできるのです。一つはザルに、数人の異なった人々で調べられます。選別作業は一つの石をも見逃さないよう明るい日中に行われます。どんな種類の石がありますか？5000ルピーと言ってましたよね。5000ルピー以下なんて話になりません。よろしければ1万ルピーにしてもいいですよ。いいでしょう。頭の右から左へ振ると、それははいという意味です。スニルにはようやくいくつかの石を見つけましたが、残念なことに今回はムーンストーンではなく、質もかなり平凡なサファイアでした。一度熱処理を行われると、素晴らしい色を発色した石になります。それはジェウダと言われます。13歳のスディーラは、20歳の彼の兄と共に家族を手伝わなければなりません。彼の父親は
この鉱山でダイナマイトの作業に従事していましたが、2年前に事故で命を奪われたのです。スディーラは一度も学校を辞めたことはありませんが、少しでも時間ができると鉱山の仕事に参加しています。彼はスリランカのジャングルの中の界隈の小さな道の隅々まで知り尽くしています。彼の秘密のいくつかに行く途中で、彼はいつか家族全員を養えるほどの石を見つけようと思って、許可も免許を持たずに石を探している男性たちに出会っています。彼らは今日はここで、明日はまた別のところへ移動するのです。彼らを追い払うのは政府ではなく鉱山所有者でした。彼らは彼らの敷地に高いお金を支払っており、その近くに石を探しに来る人々にはわずかな時間しか許されていないのです。すべての甲府がそうしているように、スディーラは母親を連れサマンの神に祈りを捧げ奉納に行っています。ラトナプラでは神殿の奥深くに神を表現する金の像があると言われていますが、誰もそれを見ることができません。この神は額とへそに宝石を身につけています。甲府たちはその神はブッダよりずっと前に存在しており、ブッダにスリランカと仏教を教えるために絶大な力を与えたのはその神だと語っています。この大地と戦いと、とりわけ甲府たちの神殿はピックアダムに存在しています。それで将来どんな仕事をしたいんだい？軍人になりたいんだ。軍隊に入りたいんだね。軍隊に入りたいの？甲府じゃないのかい？いやいや、甲府じゃないよ。スニールは採石を終え、石の加熱処理の専門家であるバンドゥーラさんのところへ行きます。これらの石に加熱処理をしていただけませんか？乳白色ですね。これらは小さすぎますね。この3つにしていただけますか？この乳白色の石はきっと熱加工が可能だと思います。中に青い光が見えます。バンドゥーラさんは凄まじい機械の中に石を入れ、平凡な色をしたサファイアを大変な高温で売り物になる石に変えるのです。これらの乳白色の石を熱を加えます。最初にあそこに入れます。転びします。彼はジェムコーポレーションで20年間働いた後独立しました。2分後、それらを中に入れて機械に転びします。石をかまどの真ん中に置きます。機械に転びします。送風装置が火の中で
灯油の蒸気を噴射し、それによって大変な高温に達するのです。今30分ほど経ちました。温度は約900度です。2時間後には1600度、4時間後には1700度、6時間後には1800度にまでなります。この技法は自然によってなされなかった過程を完了させるのです。70年代にタイの人々によってこの技法がスリランカに持ち込まれました。以前はスリランカ人はジェウダスには興味がなく、たくさんの人たちがそれを自分の庭に捨てていたのです。この新しい技術によって莫大な富が築かれました。今日ではスリランカから来る酸化アルミニウムでできたサファイアの 80% が熱加工によって処理されています。青白く柔らかで光沢があり、乳白色のその石は美しい青色に永遠に輝く石になるのです。この6つの石は大変美しいお色をしていますね。これらはあまり色がありません。これは少し澄んでいますね。幸せになれそうです。たくさんの石が青くなりました。ある人たちにとってジェウダスの取引はまさに宝くじのようなものです。スニールは十数カラットも超えない、すなわち2グラムの小さな石を販売しているのです。いくつかの大商人たちは1キロを超える加熱処理前の石を販売しており、それらが加熱処理後きれいな色になるかどうか 100% の保証がないのです。しかももしすべてがうまく利用すれば利益は莫大なものになるのです。美しいムーンストーンはラトナプラでは見つけられないまま眠っています。スニールはたくさんの宝石を所有していることで有名なブランダラさんと会う約束を取り付けています。これは2色のサファイアです。手に取っていいですか？ええ、もちろん。ムーンストーンは大変興味深い石です。その名前は月の光を意味するシャンドラカンティというサンスクリット語の名前から来ています。なぜかというと、この石の特徴は水を引き寄せることにあるからです。本物のムーンストーンを身につけていると、月の光に照らされている間それが水を引き寄せるのです。コレクションは様々な色をした50カラットにまで上るサファイアからなっています。ムーンストーンは一つも持っていません。それはまた病気を癒すものでもあります。そして私たちは鉱物と宝石で治療します。石を体の上に置きます。よければどのようにしているかお見せしますよ。白、赤、青、緑などさまざまな石をチャクラの上に置きます。Mr. Hayu from Mitiagude. They have the finest moonstone mines in the Mitiagude area. Mm-hmm.
ムーンストーンは国の南部の方に存在します。地主の叔父であるユアンは家族で行われている開拓を監視します。そこに行くにはアラゴム植林地を越えなければならず、ラテックスを産出するこの木は1876年にセイロンで植林され、今ではすべて東南アジアで繁殖しています。ある人たちはこの森林の起源はブラジルで盗まれた2000粒の種から来ていると言っています。イギリス人によって輸入された紅茶が病気によって大量にダメになってしまったコーヒー農園にとって変わりました。年間200万トンにも上る紅茶の生産により、6万人がこの仕事に従事し、セイロンは世界第3位の輸出国になっています。スリランカは未だに野生のゾウが大群が見れるアジアの中でも珍しい国の一つです。ここはムーンストーン、それも世界で一番きれいなムーンストーンが見つかるところなんですよ。ここは1エーカーもなく、1つ2つしか鉱山がありません。人々が4、5年間掘っていて、場合によって掘り続けるかどうか決めるんです。宝石商に行くムーンストーンは何キロほど見つかるんですか？収穫量にもよります。良質の石が見つかるときもあれば、あるときは何トンもの砂利を掘り出しては洗っても何も見つからないことがあります。だからはっきりしたことは言えません。何十メートルもの深さのある井戸の中は、湿った地面を支えるために南壁はシダで埋め尽くされています。この地方は沼地で、事故を避けるために地下道をきちんと補強することが重要なことになるのです。強くて軽くて仕事がやりやすい種の木を使います。自然要因と大気要因が何千年以上も前にできた岩盤に風化させたのです。この風化が白い粘土質の香りナイトをもたらすのです。いくつかの地帯は他のところよりもグラデーションに強く、このように被害を逃れた額にムーンストーンが作られたのです。それらは35から40メートルの深さのところで見つけることができます。開拓の開始時、鉱山主は施政術師に最初のツルハシを入れる日にちを決めてもらうという習慣があります。この仕事のおかげでこんな風にすればいいよ、バナナの葉でできたものを3つ取ってランプに入れてください。朝早くにこんな仕事はできません。その4つには花のエキスを使用します。甲府たちは彼らの宗派信仰に関係なく、このしきたりを真面目に捉えています。一人のシャーマンが大地の神への祈りと呪文を唱えにやってきます。彼は四方に杭を打ち込み、そこに奉納物を並べます。鉱山の境界線は糸状のものによって区切られます。
Ninitanya terus lagi kena orang segini itu mak itu malah maring song kadu ini dia maring di kadu ini ya. Ira apa kadu rela? Siapa siapa kan dah sami balik putih tiga. Barang barang petra kali, nasi ada isti kali, manusia petra kali, isti barang barang. Ayun tu dah. Tawa tak kumpaan nantung kelak kaksho ya, manusia kelak kaksho ya, mahipal nam si kelak kaksho ya, padumuntur nang kumpaan ya kaksho dan biaya. Tawa tak kumpaan nantung kelak kaksho ya, manusia nang kelak kaksho ya, mahipal nam si kelak kaksho ya.自然の力と神の力が一つになって、開拓がようやく開始されます。鉱山主と甲府は、彼らが発見するであろう恵みを確信しています。道具は簡素な金槌、のみ、地面用の棒といったような基本的なものです。これがバケツだ。俺がバケツを送る。バケツは50メートル以上も下に下ろすことができます。イスラム教徒のアミールが最初に鉱山の深部に入っていきます。地底ではろうそくが唯一の光なのです。おい、下までたどり着いたのか？仏教徒のアミードがウインチを操作しています。この係は少しでも操作を誤ると死亡事故を引き起こしてしまうことがあります。あれだ。あれ？あれだ。いやいや。地底の狭い王坑で鉱山用の棒を使ってムーンストーンの原石であるカオリナイトを掘ります。蒸し暑く換気が悪いため普通に呼吸するのが困難です。水が絶えずにじみ出てきます。これらの鉱山は沼のど真ん中で掘られているのです。アミールは鉱山の中にいます。呪文は無意味ではないと言ったシャーマンは正しかったのです。最初の探索は見込みがあったからです。アミールの熟練した目は風化した岩石の中から輝きを探知するのです。Yes. Yes.ろうそくの黄色い光が宝石の虹色の輝きを見分けるのを妨げます。これは純粋か？ああ、純粋だろう。たくさんありますね。ムーンストーンはビルマ、インド、ブラジル、スイスなど他の国でも見つかります。発掘された場所のその名前が
結腸石につけられるのです。しかしこれらのどの鉱脈においてもミーティアゴダで削掘されるムーンストーンよりも大粒で美しいものはありません。アミールはしばし満足げに世界で一番美しいものが取れるのはここだよとつぶやいています。この仕事は慎重に行わなければなりません。とても脆い宝石だからです。ダイヤモンドが最も高い硬度10を持っているのに対し、結腸石の硬度は6なのです。ムーンストーンは二酸化ケイ素、アルミニウム、そしてカリウムで形成されており、透明または乳白色のものが存在します。この鉱物はフェルスパーに属しています。透明の石に虹色の輝きを持ったものが最も求められているものです。鉱山の地底から汲み上げられた水は地面に掘られた層に溜め込まれます。その水はオカリナイトを洗浄するために使用されます。男たちは水面で小さな竹ざるを回旋させます。この作業によって宝石を覆っている土を取り除くのです。ザルの底には大半がフェルスパーでできている小石が残ります。しかし、すべてが青く輝くムーンストーンというわけではないのです。アイユーンの注意深い監視のもと、選別が始められます。良質の石だけが保存されるのです。ミーティアゴダで一番いいムーンストーンが取れると言われています。事実、世界で一番美しいムーンストーンだよ。これは緑がかったお色でなければならないんだ。それがそうだ。それに完全に青い石もあるはずだ。石油ランプ、炎が見えるかい？炎の上に青色が見えるだろ？それがその青なんだ。鉱山の地底での労働条件は大変厳しいものです。男たちは一日に何度も休憩します。他の開拓とは違い、鉱山主は交付を失い給料を支払います。彼らに石を見つかったからといって利益配分はないのです。作業は朝早くから始まります。鉱山は周辺の村から離れたところにあるので、トラックが彼らを集めに回ります。しかし危険のない自動車やモーターバイクなどの各々の手段で来る者もいます。休息の後、道具は磨かれます。そして仕事が再開されます。ウインチのケーブルは一日何度も細かく点検されます。一人一人の交付の命が地下へ降りていく間、この50メートルもの長い糸にかかっているのです。シャミールの金庫には何ヶ月もの生産物の真の宝石である世界で唯一虹色に輝くムーンストーンがぎっちりと詰まっています。イスラム教徒のシャミールは彼の先祖が8世紀に初めてベルワラ港に上陸して以来、
商業、特に宝石商を絶えず営んでいます。良質ですね。良質のモンストーンを見つけるのはとても困難なんですか？はい、困難です。良質なものとそうではないものの違いは何ですか？良いものは美しい光沢の輝き、傷のないものです。そういったものはなかなか手に入れません。6、7、いや8カラットくらいありますね。信じられないほどの大粒の宝石ですね。234カラットあります。234カラット。彼とその家族は紛れもなく世界で一番大きなムーンストーンを所有しています。毎週彼の鉱山で採掘された石が彼のもとへ運び込まれ、彼自身が検査しています。宝石の選別は彼の目で行われ、工房でカットされます。ムーンストーンは先祖代々の方法によってカボーションカットにされます。仏教は紀元前3世紀にスリランカに入ってきました。ブッダは彼の使命を全うするためにこの島を選びました。僧侶たちはそこに三度天照がおり、ブッダが今では巡礼のメッカとなっている16カ所に滞在したことがあると語られています。ハミッドは彼の仲間を井戸の底から引き上げる際、手が震えないように祈願するためにたびたび寺院に参拝しています。彼は花を奉納し、神の加護を招いています。ハミットは何があっても必ず会いに行きます。彼らは漁師で、小さな船で740キロも離れたモルジブの海へと向かっています。ずっと昔、ある満月の日、何マイルもの長い漁の途中、一人の漁師が魚の鼻の中からこのくらいの大きなムーンストーンを見つけたんだ。これはこんな魚で、その後二度とその魚を見ることがなかった。イスラム教徒の女性はたくさんの子宝に恵まれるよう衣服にムーンストーンを縫い付けるという習わしがあります。アミールはこの石が持つ力を知らずにいます。彼は毎日3人の息子とモスクに行きます。イスラム教は彼にとって支えであります。彼の父親の不幸によって彼は家族を守り養うために
ジャベルとツルハシを再び手にすることになりました。このオパールの豪商は流行に順応できず破産してしまいました。さまざまな違った宗教の共同体が共存しており、仏教徒がイスラム教徒を家族に式典に招くことも珍しくありません。悪霊払いは民間医療または西洋医学の効果がないとき伝統的に使用されています。悪魔の支配の衣装に身を包んだ僧侶のカティディアがヤックベラといわれる悪魔の太鼓の音に合わせて踊ります。悪魔払いをする人は悪魔の中で最も強いマルサンニアに語りかけています。彼は悪魔が祭壇に奉納されたものを受け取り、患者が救われるまで語りかけるのです。興味深いことに、この悪魔払いの儀式はしばしば病人に効果があるのです。今8月で、数日後に月が満ちます。昔王室の中心地であったキャンディではペルヘラデサラと呼ばれるアジアで最も大きな仏教徒の祭りが行われています。ハミッドは必ずそこに赴きます。この祭りの起源は時とともに失われつつありますが、スリランカの歴史から来た焦ることのない息吹なのです。10日間の間、美しく着飾った100頭余りの像が首都の大神殿から出発し、5列になって町中を練り歩きます。最後の像がブッパ寺を出発します。そこで周り側はチュスケールと呼ばれる王の像の背中に金や宝石で装飾された箱が載せられます。西暦311年、インドの皇女ヘママラがブッダの歯を島に持って帰ろうと紙の中に隠したと伝えられています。ずっと昔から生物は崇拝されると同時に強い力を持つものと崇められてきました。それは雨を呼ぶものと伝えられています。仏教が島に根付くずっと前に、古代の人々は彼らの宮殿の最も高い位置にある部屋の壁を覆い尽くすのにこの宝を迷わず選びました。ムーンストーンは水を呼び寄せる力があるとされており、アンバランゴータの寺院の階段にも柱にもはめ込まれています。ハミッドはそのことを知っていて、その石の持つ力を強く信じています。モンスーンの雨は雨や紅茶を芽生えさせ、石を洗い、山から石をそぎ取って甲府のところまで運んできてくれるのです。この地方では水は命なのです。
この石が持つ月の力は女性らしさを象徴しています。神話はずっと生き続けます。エサーラの満月の光に照らされ宝石はミンティアゴーダで生まれ変わります。モンスーンがやってきました。